ちは。こんにちは。こんにちは。今回のテーマはですね、はい、高卒でプロに行くメリットデメリットとはということで、うん、豊さんにちょっとお話を聞きたいなと。圧倒的に高卒でプロに入って成功した人の方がスーパースターの数って多いよね、イメージ的には、はい、次が大学、はい、次が社会、この違いって何だと思う？お金とかですか？おお、感覚なんだよ。感覚、うん、金銭感覚が変わるでしょ。変わりますね。もう生活になるから、その感覚の差っていうのが大きく違う、これが伸びしろになってくる。やっぱ高校から入ると金銭感覚なんかないから、バーンって打って投げて勝った打った金が入ったボーン使うよね。やっぱそれが幹がでかくなる。で大学になると高校の感覚よりも多少大人になってるから、そういう贅沢を多少知る。でも社会人になるとさ、例えばパチンコ行ってこれで負けたらもういいか、自分で外出禁止にして寮の飯だけ食っときゃいいかみたいな。社会人だと感覚的には生活の設計をしてるから、あんまり突拍子もない意外性のある選手は出てこない、はい、だからそういった意味では高校から入った方がビッグに育つと俺は思ってる。豊さんはでも大卒から入って結構こういうしました。まあそうだな誰今苦しいんだろうなただ言えることはピッチャー出身の人は高校から入った方がいい。学生や社会人っていうのは連投しなきゃいけない時とか、はいはい、やっぱ酷使するんだよね、はい、だからそういった意味では正しいフォームで投げると故障も少なくなるし、はい、その故障した時のケアもプロだったらちゃんとしてくれる。ピッチャーの肩肘って消耗品だから、だからそういった意味ではピッチャーは高校から入った方がいいかも。野手ってさ、やっぱある程度大人の感覚じゃないと守ったりあんまりできないんだよね。ゲッツーでもさ、はい、俺がセカンドで、はい、こっちにそれただけでも送球遅れるよね、うん、ちょっとな、はい、こっちに来てくれたらやっぱ流れで投げれるから早く取ってる、ね、そういった一つ一つの思いやりがつながってないとうまくいかないわけ、チーム、うん、確かに。だからそういう意味ではワンクッション大学行ったりとか社会人行ったりとかしてもいいかも。まあ感覚もそうだし、はい、ポジションによっても違うし、はい、だからそれを総合してやっぱ考えると答えが導きやすいかなって。まあそういう感覚みたいなので、はい、親御さんとか決めてあげた方がいいと思う。自分ではなかなか分かんない、ね、自分はもうプロ野球選手になりたいと思ってさ、夢をつかみに来たいよね、そうすぐね。だけど人生長いから、いい選手は焦らなくてもいいし。豊さん的には大卒っていうのは正解だったでしょ、うん、俺は正解だったと思う。だって俺田舎者だったから。やっぱりさ感覚違うでしょ。まあちょっと違いますね、やっぱ。いやいや、お前何が、いやいや違いますよ大きく違うだろお前だって東京の高校生とさ、例えばその俺出身の山口県の高校生とやっぱ精神状態なんか全然違うよ。東京の方が絶対大人だから。いや、それはすごい感じますね。で、俺は大学に出てきてディスコなんかあんのみたいな。で、ディスコで1年の時に音楽やりましょう、腹筋やれとか言われて先輩に、はい、もうこんなだって音楽なんすか、こんなさやらされたすごいっすね。だからディスコに行ける自体が山口県ではなかったから、ミラーボールなんかないの、もうこれなんだと思ってこんなところの星が土星かみたいな都会人だったらもうそういうこともしないかも。もう情報として知ってるから。あ、うん、俺は情報すらなかった。まあ、感覚が大事ということで、感覚で、はい、感覚と、はい、その思考能力、思考能力、その選手のね、はい、まあ、そういうことで決めたらいい。参考にしてください。遊びすぎないように。